よし、全員集まったな。これより状況を通達する。昨日、中華人民共和国は南シナ海のスカボロー賞金店に小規模な漁船団を派遣することを表明し、すべての外国船舶に対しこの漁船団の活動を妨げないよう要求した。さらに、この漁船団の安全を確保するため中国海警のフリーレーターを派遣したと付け加えた。わかっていると思うが、このエリアでは、かねてより中国とフィリピンが領有権をめぐり対立している。一連の中国の行動に対し、フィリピンは、この水域にはすでにこちらの巡視船が割り当てられており、我が国の領土保全は尊重されるべきであると宣告した。これを受け、米国国務省は敵の安全と同盟国の安全を保障するための約束を繰り返した。ホワイトハウスは米国部隊の警戒を決定した。これを受け、中国は乗り上国の海航軍任務部隊の警戒を決定したというのが前提だ。了解しました。それで我々は何をすれば？それでか、楽天を通達する。この先の任務は米海スカボロー昇進船で紹介任務に当たっている。海航軍部隊を派遣化することであり、海航軍が海警と交戦した場合は、軍服を出すことに国際目標を変えてくる。了解しました。自民党在南の中に警戒している中田ボタンは、USS 空母、USS フリーダム、USS フォーカワーク、USS パワーク、クリーンビヨンサノイの航空部隊についてだが、スーパーボーンに警戒している。スーパーボーンは、火星人の海軍第5空母航空隊所属の BFA-195、固定外装備の海軍所属 JP-46、深高タイカー装備の空軍第168航空隊、沖縄、風の国、トライオン装備の海軍所属 JP-40、スワム、アイダー戦士に、課題対象地が展開している。次に中国側の戦力についてだが、漁船団を護衛しているのは中国海警所属の、上空姿が不明化であることが確認されている。次に現在スカブロー賞に急行中の PLA の部隊は、ミアン型ミサイル基地艦、高台アヤイ型フリゲート、センダオ型コムデット、および各艦を搭載機より構成されている。次に潜水艦についてだが、架空の PLA の潜水艦が作戦エリア近辺で活動していることが確認されているが、艦船やはじめと詳細な情報は不明。クリーン航空戦力についてだが、航空の PLA と PLA からなる部隊が宇宙艦か海面艦の航空機に潜水艦化されていることが確認されているが、規模などの詳細は不明。これらの部隊は強力な海空艦、海空戦艦能力を持つと思われるため重点展開という。最後に、作戦の地は見えている海軍、軍艦艦艦、発信艦艦、以上が、それでは作戦に参加させてくれ、解散。それでは指揮を取っていくよ。すでにフィリピン海軍の哨戒艦はスカボロー昇進船で哨戒任務に当たってるぜ。もう中国側の漁船団もついているだろう。こっちも嘘がないとね。トライトンがスカボロー昇進船に複数の機関機を確認。こいつらかな？十中八九そうだぜ。まったく、あいつらもこんな遠くまでご苦労なくしたぜ。フィリピン空軍の国家 F-27 が離陸、8潜水機の哨戒に当たる模様。目となるものが多くなるのはありがたいね。そもそも中国がこんなことやらないでくれればそれまでなんだが、今さらこんなこと言ってても状況は好転しないし、今は作戦に集中しよう。トライトンが前進し方を確認。例の用心棒か。とりあえずその船団からトライトンは目を離さないように。なんだか胸触りがするぜ。演技でもない、胃もたれじゃないの。フィリピン海軍の哨戒艦と海警のフリゲートが接近。新行動のためじゃないの。ではエクシガールついてたり、なんか不気味なので、まだ、直接的な行動に出たわけではないし、しばらくは様子を注視しましょう。まだ接近しているぜ。まさかさすがにうちは、発砲を確認。何？フィリピン軍の哨戒艦と海警のフリゲートが交戦中。そして今ちょうど、PLA と CCG を敵性目標と断定、ウェポンズフリーだそうだぜ。よし。カデナとシンガポールの哨戒機に発進命令を、ハープン装備のオライオンとスラムイガール装備のポセイドンを発進させるぜ。それとハルゼーに積んであるヘルファイア装備のシーフォークに発艦命令を、接近とまではいかなくてもそれなりに損傷は与えられるはずだ。了解。それとトライトンはレーダーをアクティブに、ハルゼー、フリーダム、フォーカワークもレーダーアクティブ、PLA の攻撃に備えるよ。シーフォーク発艦、ジャンプ撃ち方を攻撃させるぜ。それで、現状は？現在アルテミオリカルデがジャンプ撃ち方と交戦中。ただ旗色はあんまり芳しくないみたいだぜ。紹介したくん、スカブローショーに向かう。ECA は？おおよそ2時間完成後。
アルテミオリカルで通信拒絶中、意思も見失ったぜ。訂正、トライコンより報告、アルテミオリカルでは撃沈された模様。くそ、こっちが手出しできないのが肌見えな。とりあえず MQ4C と MQ8B は深頃小周辺を監視、中国の船から目を離さないでえいぜ。現状は、エンリオジャシントが沈没地点に通行中。そして、悪い報告だ。今度は、バフィの航空目標を探知。電気、JNA、と記録。次から次へと厄介な。とりあえず、光線許可の出てる CFM6 の射程に入り次第仕留めるよ。了解、電気を敵目標と断定、射撃許可。とりあえず、北艦隊はハワイに任せるしかないか。こっちはまともな SFM も積んでないしな。早く近づかれたら ESFM も対空像モードってのもあるか。そうならないことを祈るよ。エンリオジャシントに対艦ミサイル命中。エンリオジャシント撃沈された模様。きっと、これで通信海軍の哨戒艦は全滅か。しかも対艦ミサイルとなるか PLM か。目標が即 SM6 発射。探知撃中。残りも叩き落とせ。 SM6 再度発射。電気撃墜を確認。よし、ゴブリンコン発射。敵潜水艦が対艦ミサイルを発射。完全搭載の対潜装備の新航機に発艦命令。電気ガドル任務を開始。ミサイルはフォーパワースに向けて飛行中。フォーパワースは対空戦闘用、対空警戒を伝授せよ。目標と告知、RAM 攻撃開始。前段撃墜を確認。ヴァンパイア、フォーパワースの ON68 よりミサイル。今度は反撃か。ハリデー目標捕獲、ESFM 攻撃始め。前段撃墜。もう、この程度なら問題ないな。ヴァンパイア、監視中のファイアスカウトが投信するミサイルを捕獲。今度はフリーダムか。新航空、光線開始。潜水液型にヘルファイア88が命中。ヴァンパイア、フォーパワースの防衛戦士となるよりミサイル。対空戦闘。前段撃墜を確認。新航空現着、AHW 任務開始。次回の航空目標を探知。電子、AH7H ラウンダーと確認。対艦攻撃機だな。狙いはハルデーか？わからない。だが、イージス狙いなら死亡がいいぜ。まあ。腐っても世界最強の艦隊防空システムだからな。ハルデーが Y8XMPA を撃墜。これで相手の目は減らせた。新航空、敵潜水艦を探知。これを捕まればかなり動きやすくなるな。
反米、武器エースがブルブリに対しミサイル発射。ウンポーク、ドライポーカ。狙い命中、武器潜水艦を撃沈。よし、これで水面下の脅威は減らすことができた。ヴァンパイア、ソーカワークの砲撃664ミサイル。対空戦闘。ソーカワーク、ミサイルを分断撤収。やっぱだな、航空相手もいれば低空目標もやれるんだが。行動を上げた、敵への実質発射。目標実施。もう一機には回避されたか。再度発射する、ヴァンパイア、アルデイの応援に活用を見返る。対空戦闘、目標捕捉、速度更新、2.6 オーバー、連弾実施。さすがに2.8ごときではこのイージスの盾は切らませんよ。ハワイの北西のスカンクを敵製目標と断定。ハワイは対象に対空自由射撃を許可。さてこっちは、現在、ジャンダオ型コルベットが何か、連中生き方はフリーダムに試行中。ソーカワークとフリーダムは石管を2円、武器主力から突き放す。対艦攻撃の下準備を封じ、スッキー艦のエリン化してきたレーダーを叩く。攻撃を呼ぶかなりとシンガポールからだから時間がかかるか。いや、反米のトマホークで叩く。了解した。トマホーク発射、タクティカルトマホーク12発が欲望に向けて飛翔開始。了解、到着。よし、オライオンは全空生き方を、ポセイドンはジェンガオ型を攻撃せよ。了解。オライオン、ハープーン発射。ポセイドン、スラムイワール発射。
中、チャンス1型フィールドを撃沈。よし、まずは1敵。まるで、Y8 XMPA に対し FM6 発表。ちなみに ER 命中、ジェンダーバカ撃沈。よし、これで音は本体だけだな。体幹攻撃のバックアップのためオライオンとポセイドンはこのまま待機。間もなく代わりのフライ射程に欠陥が入るぜ。まあ早く、ウォンにバカさえ沈めてくれれば音は MPA でも対応できる。まあ、今は代わりの戦争を祈ろうぜ。ESS 代わり、戦争開始、前回にバカにフライ発射。前回にバカ撃沈。よし、あと2敵だ。トマホーク命中、対空レーダーを破壊。よし、トマホーク命中、エリート施設を破壊。これで奴らは電子の根を失ったな。USS ハワイ、ウヤンにバカに魚雷発射。対戦ヘリコプターだ。低音エイジ、単純警戒だよ。ドライ命中、不安にバカ撃沈。これで空からでも攻撃できるな。多分、この心配はいらないぜ。そうだな。USS ハワイ、2隻目の展開にバカにドライ発射。魚雷命中、2隻目の巡回にバカを撃沈。よし、これで確認されている敵戦力は大体回復かな。ただハワイの周りにはまだ AFW ヘリコプターがいるから、低音航行での離脱を命ずるぞ。了解、ハワイは低音航行でその場を離脱。離脱完了後は元の境界に向かって復帰せよ。これで PLA の攻撃はやめかな。わからない、でもこれ以上 PLA が部隊を動員しなければ多分あとは新潟にクルーズして終わるとは思う。そうであることを祈るぜ。最後に敵艦を撃沈してから30時間くらいか。あれ以降は特に何もなかったね。あと少しで任務時間も終わりか。ほんと、長い生活だったぜ。グレード4通信、任務完了発表の依頼。さあ、ようやく終わったのぜ。とりあえず、安全な海域に入るまでは目指すようにかないでよ。イエッサー。諸君、まずは作成ご苦労であった。ありがとうございます。さて、今回の作成結果に入ってまた、我々は存在なし。PP 側は運用と進化進行結果を見せて損失。解放軍は2台にバカを打ち敵、前回にバカを打ち敵、前回バカを打ち敵。
僕は、高速と検索や取り上げた、夢は